最後となりますが、去る5月10日、市民病院の民間異常に関し、住民訴訟が起こされました。市民病院の民間異常につきましては、これまでの市民の皆様方に対し、救急医療の充実、悪化する財政の現状等を機会あるごとにご説明申し上げてまいりました。自ら職を辞したことも含め、過去2回の選挙を通じましても、民間異常の必要性について、意を、言を尽くしてきたところであり、いずれにおきましても、市民の多くの皆様方から再び市長の職を与えていただくこととなっております。さらに、具体的な異常までの諸手続きについても、我々執行部といたしましては、すべて市の顧問弁護士と協議をした上で、町議決定、部長会議、さまざまな会議を開き、市議会に対し、条例、予算議案として提案申し上げ、議決をいただき進めてきたところであります。とりわけ、黒岩委員長の市民病院特別委員会のさまざまなアドバイスを賜り、私としては議会とともに、この救急医療の再開、そして市民病院を中心とする民間医療、もとい地域医療の再生に命を懸けて取り組んでまいったところであります。さらに、本年2月1日の異常後においても、おかげさまで市民の皆様方をはじめ、市外からもご利用いただくなど、救急医療をはじめとする医療環境は充実され、順調に運営がなされております。このように、市民病院の民間異常につきましては、これまで必要性の説明、異常までの手続きなど、誠実かつ異論なきように進めてきたところであり、今回の提訴に関しましても、これまで同様、誠実かつ異論ないように対応してまいります。それでは今回提案いたしました議案についてご説明申し上げます。条例議案では、先ほどご説明いたしましたおむすび事業のおむすび課長につきましては、非常勤の特別職としての位置づけを考えております。その報酬額等を定めるための武雄市特別職の職員の給与、旅費及び費用弁償に関する条例の一部を改正する条例、そのほか4件の一部改正条例を提案しております。事件議案では、武雄温泉配置の民間への売却に伴う財産の処分について提案をしております。続きまして、予算議案についてご説明申し上げます。今回の補正予算は、本年4月が市長改選期であったため、当初予算を骨格予算として編成をしております。政策的な経費と骨格予算に計上されなかった経費を肉付けするとするものと、当初予算編成後、早急に対応が必要となったものについて、所要の額を計上しております。それでは一般会計補正予算の主な内容について申し上げます。政策部門では、おむすび課の設置に関する経費のほか、地域健康ポータルサイト構築に関する経費、新たな交通手段としてのみんなのバス事業に要する経費等を計上しております。営業部門では、駅周辺整備構想の策定に要する経費、農業水利施設等の補修に要する経費、漏水等で危険なため池の災害防止のために要する経費などを計上しております。子ども部門におきましては、小中学校の子育て相談体制の整備に要する経費、食育シンポジウム開催経費等を計上しております。暮らし部門であります。がん予防日本一を目標に、がんについて正しく理解していただき、受診率向上を図るため、市民対象の講習会の開催に要する経費などを計上しております。次にまちづくり部門であります。主要道路、一般道路、街路など道路整備に要する経費、地域住民が共同して生活道路等の舗装、維持補修等を行う行政区に対する補助に要する経費、老朽化しております市営和田住宅の改築に要する経費などを計上しております。教育部門であります。武雄中学校校舎改築事業にかかる校舎の解体及び改築工事費などの追加経費、老朽化した山内中学校校舎改築の設計業務委託料、文化会館の耐震調査に要する経費などを計上しております。次に特別会計であります。公共下水道事業特別会計補佐予算につきましては、本年度事業完了となる当初認可区域の環境工事と平成23年度からの変更認可区域の環境、基本、設計及び水処理施設建設に要する経費等を計上しております。
土地区画整理事業特別会計補正予算では、駅前商店街を中心とした道路整備等と長松地区の本格的な整備を行うため、仮勘地指定、建物調査、移転補償等にかかる経費を計上しております。そのほか、平成21年度、武雄市民病院事業会計の決算認定議案の提出、平成21年度、武雄市一般会計繰越免許費、繰越計算書の報告等6件の報告をいたしております。追加議案といたしまして、専決処分の承認についての議案を提出しておりますが、国民健康保険特別会計におきまして、平成21年度の収支不足を補うため、平成22年度予算より、繰上需要の処理を行う補正予算の専決処分を行いました。これについて議会の承認を求めるものであります。最後になります。一般会計補正予算では、先ほどご説明いたしました、市民病院の民間異常に関する住民訴訟に関し、訴訟代理人、いわゆる弁護士費用が、委託料が必要となり、一般財源として、つまり市民の皆様方の負担として、4430万円の補正をお願いするところであります。詳細につきましては、議案審議の際、それぞれ説明させていただきます。よろしくご審議賜りますよう、お願い申し上げます。